Hello everyone. 皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは。早速ですが、皆さんに質問です。皆さんは動物たちが好きですか？ Do you like animals? 私は動物たちが大好きです。I love them very much. 動物が大好きな人はもしかしたら外国語の発音が得意になれるかもしれませんよ。なぜかと言いますと、猫はニャオニャオって言いますか？もっと違う声出しますよね。動物が好きな人は鳴き声を真似したことありませんか？どうですか？私は結構猫の声には自信があるんですけど、皆さんの方が上手かもしれませんね。動物の声も外国語の発音もいつも私たちが使っている言葉の中にはない音ですよね。それを耳でよく聞いて、いろいろ試して真似ができるか、これがポイントなんですよ。ではこれから一緒に日本語と英語の読み方を練習していきましょう。あ、すみません、自己紹介を忘れていました。失礼しました。私はまゆみと申します。皆さんのお名前もぜひ教えてくださいね。ありがとうございます。